はい。マーチを良くすると、細谷秀明でございます。日時はですね、2022年6月の6日、今はですね、午後の4時ぐらいなんですけども、どうやらですね、関東地区、天気予報では、今日からですね、関東地区は、梅雨入りに入ったというね、ニュースが出ておりましたね。はい。これから梅雨ですとね、毎日雨が降るんでしょうか。はい。青梅市はですね、今日一日雨模様でした。現場からは以上でございます。マーチを良くすると、細谷秀明でございました。